はい。そういうことでついに来ちゃったね。我々ゆっくりスプラ2実況も初フェス参戦。どうも、以下の着ぐるみを強引に着させられて毎回実況しているゆっくり霊夢です。このおめでたいフェスの実況初っ端からすげえやらされてる感出してきてんなマリサです。サンドの飯よりスプラが大好き。スプラプーンがない生活なんて考えられない。ノースプラノーライフ。スプラを愛し、スプラに愛されしいか、ナトリです。温度差すげえな。霊夢さんとナトリさんの温度差すげえな。じゃあスプラ実況終わったらもうナトリさんと会えないね。でも実況とかできるタイプのイカですんで、むしろイカゲー以外の方が面白さ発揮できるくらいのポテンシャル秘めてますんで、おかげ実況あったら読んでください。世界中どこでもすっといて駆けつけますよ。ひでえ裏切りを見た。まだまだスプラ実況やりますけどね。つうことでフェス期間中にインするといつもの広場もこんなお祭り騒ぎになってんだね。これで我々もリア充パーティーピーポーということですね。いえ、霊夢さんこれゲームん中ですんで。むしろ土日にイカゲーどっぷりやってる引きこもり体質ですね。インスタ写メ撮るためにスイーツバイキングで全種類さらに取ってきて残して帰るクズ女の仲間入りですね。お前のインスタ女子への偏見がすげえな。わしツイッターしかやらねえんで。別にインスタ否定しているわけではないんで勘違いしないでね。バイキングは食べられる分だけ取ってね。インスタミンヘの保険もかけといたとこで、そもそもフェスって何やんだっつー話ですよ。フェス期間中は通常のマッチはできなくなり、代わりにフェスマッチっていうゲームで投票で分かれた2チームが骨肉の争いを繰り広げますんで、勝利チームへのご褒美目当てに欲望が欲望を生む憎しみしかない血みどろの争い。そこで今日は皆さんにちょっと殺し合いをしてもらいます。そこまでバトルロワイヤルではないです。要するに投票で分けたチームでレギュラーマッチルールで試合して勝率を競い合うんすね。こいつ全部知ってんじゃねえか。アフレコ編集ですんで、ほんじゃ早速フェスマッチ参加する？それとも一旦 Amazon のサイト開いてタイムセールの商品チェックする？どうします？ Amazon の方がいいか。せやね、タイムセールで欲しいのあんなら早めに注文しといた方がいいかんね。マジですんじゃねえよ。人のボケにののかかてくんじゃねえよ。今日一のわしの渾身のボケを二人で潰しにくんじゃねえよ。ここからわしよりおもろいこと言うの禁止な。抜かれと思って乗っかったんすけど、めちゃめちゃキレられた。霊夢さんお笑い論になると基本勝ちの人ですんで。ということで早速フェスマのソロに参戦。チームもありますが、同じ側に投票した4人でしか参戦できないんで注意っすね。2人や3人で参戦して残りをソロから補充するってシステムはないらしいんで、必ず4人集めないとチーム参戦できねえみてえだな。マッチプレイヤーのわしには正直どうでもいい。つか回りが全員わしよりランクかなり上の人ばっかなってんすけど。フェスでのマッチングはいつものレートとは別物ですんで、初めのうちはカオスなマッチングみてえっすね。運営公認の初心者エサプレイヤーがプロスプラプレイヤーたちにフルモッコされる、ご安心システム。マジかよ、これは嫌な予感しかしない。そもそも投票でチーム分けしてるんで、片側に強い人ばっか偏ることも普通にあるらしいですから。レモンかけないチームとマッチングしたみてえだぞ。相手が見つからない場合は同チーム同士でマッチングする場合もあり。おっぱなんか見たことねえマップ出てきたぞ。S 限定のミステリーゾーンマップだな。いつものマップも2種あって、3種類のマップからランダムに決定。おっし、レモンかけるチームのために塗りまくるぞ。ルールはいつも通りの、最終的に塗った面積の広い方が勝つ縄張りバトル。イケイケみんなガンバガンバ。いつも通りの後ろで塗りに徹する。チキンプレイ炸裂。この動画の低評価激増の危険が危ない。レイムさんせめてこの動画シリーズ存続のためもっと前でて。オッケー、任しとけな。鳥さん、あと2分30秒くらいこの辺塗ってっから前でっから。前でろや、この動画シリーズだけがわしの唯一の生命線なんやぞ。いえ、さあ戦。動画に出たいという欲望が善良な以下の性格を表現させてしまうんやな。おせえな、鳥さんにそこまで言われては高評価も目的で前出るっけねえよなぁ。レイムさんごご。動画ありきの不純なプレイング。見ててやんよ、これがレモンかける派の実力だー。
こいつ何回死ぬんだよ。ゲームさんなんか無理言ってすんませんでした。人にはできることとできないことがあるんやで。わしより強いやつしかおらんやないかい。初っ端からえぐいほどのボロ負け。ですってエンジョイ勢には辛いやつなんすね。でもわし結構頑張った方だったと思いますからね。デス多かったけど塗り頑張ったんで多分チームん中で派成績トップかもしんないっすけどね。レイムさん再開ですが、逆になぜトップ取れてると思ったのか。ともかくフェスマッチに参加するとフェスポイントってやつが溜まってく仕組み。フェスポイントは経験値みてえなもんで一定量溜まるごとにより良い称号がもらえるみてえだね。ボディ画面の右上にあるゲージがそのフェスポイントっすね。今始めたばっかなんで称号は普通のになってるな。フェスでやることはこのフェス経験値を貯めて称号をどんどん上げてくってのがメイン。フェスポイントは個人の塗りポイントと勝敗によってより多くもらえるぞ。もちろん参戦を重ねることで前回説明したフェスティのスロットも解放されるんで3つ全部解放されたらクリーニングも忘れずに。フェス中だと広場にいるスパイキーの位置も変わるんで注意やで。広場の最前列中央でノリノリになってるな。ちなみにフェス中の副ギアはフェスティに固定される仕様ですんで。フェスが終わればフェスティは自動返却されるかんね。称号の方もアホみたいに参戦してようやくカリスマまで来たか。このフェスポイントためが底辺プレイヤーには結構なしんどさ。しかしこの称号によってフェス終了後のご褒美が大きく違ってくるんで、ぜひとも永遠のまでカンストさせときたいところ。なんやかんやでフェスポイトンためてついに念願の永遠のレモンかけるガールになったったのだぞ。チナラストも安定の再開。まあフェスは参加して称号上げるのがメインですからね。フェスポイントさえカンストさせればもうこっちのもんよ。永遠のになっちまえばあとはそれほどフェスに参加し続けるメリットはないからな。聞いて言えばフェスティでのかけら集めくらいっすかね。ほんで無事日曜の午後3時でフェス終了。フェスの結果は2時間くらいで出るらしいんで夕方以降に再びインして結果確認。お、どっちや？結局どっち勝ったんや？勝敗の判定は得票率、ソロマッチ勝率、チームマッチ勝率の3つのうち2つ以上取った方の勝ち。おお、得票率はかけるチームのが勝ってんじゃないの。まあまあこれはレモンかける側が多いかなっつう雰囲気なんとなくあったかんね。問題はソロとチームのマッチの勝率ですね。ソロマッチやってたけどかける側がすげー負けてる印象あったかんな。カーラーの当然のように負けですよね。しかしどちらもその差2パートは意外と接戦だったんやな。霊夢さん、それなんですがこの勝率差毎回 2% 差になるらしいですよ。え？ほんじゃ要するにこの数値って。霊夢さん、今回は1対2でレモンかけない派の勝利ですって。惜しかったね。どんまいどんまい。いや、マリサさんなんで急に大きい声出してんの。そんなことよりこれ毎回 49% 対 51% なるとかありえねえでしょうよ。これ完全に数字差。霊夢さん、どんまいですって。また来月もフェスありますから。わかるやろ、いい大人なんだからわかるやろ。あ、察し。やっぱフェスは毎回激闘が繰り広げられるから超接戦の結果になってまうのもうなずけますからね。ね。まあスプラトゥーンの闇はノータッチにしといて、トリマフェス報酬の方だけいただいとっか。報酬はフェス後にインすると自動で受け取るみてっすね。おほほ、スーパーサザエさん人形一気に21個もゲットやで。スーパーひとしくん人形みてえに言うんじゃねえよ。スーパーひとしくんとサザエさんをごっちゃにしてボケんじゃねえよ。これであの黒柳さんにも勝てる。いや、あの人のパーフェクト率以上なんで無理だと思います。ちなみに各称号によってもらえるスーパーサザエの数はこんな感じ。カリスマになると一気に増えるんで、その辺まで上げとけばいいんじゃないすかね。やってみた感じ、カリスマから永遠のに上げるまでが結構しんどかったっすからね。まあ月一のイベントなんでできれば永遠のまで上げたいけどな。しかし勝ちチームと負けチームの間の報酬の差が小さいのはエンジョイ勢にはありがたいね。とにかく参戦数こなせば誰でも永遠のになれますから、良心的なシステム。ほんじゃ早速試しにスーパーサザエ使ってスロット増やしてみようぜ。21
1個もあっからギアスロット開け放題だな。ギアスロット1枠開けるのに必要な素材は1個ですんで。サブギア3つ空いてるやつに使えばランダムで能力変えることもできるらしいな。今回はこの星2のヘッドホンに3つ目のギアスロット開けてみる？どうする？どうするどうする？開けちゃう？本当に開けちゃう？尺も結構一点だからスッと開けろよな。はい、開いたー。星2装備がスロット3つなっちゃったー。あ、はい。いや、まあそういうシステムですからね。もっとお前らもワイワイ感出せや。嘘でもいいからもっとお前らもスプラ楽しんでる感出せや。そんなもう切れ方がめちゃくちゃだな。霊夢さんこれ以上引っ張ってもなんもないからもう終わりにしよう。ということで前後編にわたってお送りしてきた初めてのフェス編いかがだったでしょうか。急に真面目になったな。二人はどうだった？今回のフェス。すごく楽しかったと思いますよ。最高でしたね。おう、スーパーサザエもいっぱいもらえたしよかったんじゃないすかね。うわ、あいつらだけよ無難な感想言って適当に終わらそうとしてんじゃねえぞ。ではまた次回ありましたら。いやもう正解がわかんねえ。